済んだもんなのだ。2025年5月3日土曜日。晴れ。アメリカの IT 大手アップルはトランプ政権による関税措置の影響を避けるため、アメリカで販売される iPhone のほとんどはインドが原産国となると明らかにした。トランプ政権の関税政策では中国製品に対する関税が強化された。そのためアップルは中国からインドへの生産移管を進めることで関税の影響を軽減しようとしている。この動きが成功すればインドはトランプ関税の勝者として評価されるかもしれない。もう寝るのだ。